はい、どうも、ジェリーです。ということで、本日はプロジェクト酒井カラフルステージフィーチャリング初音ミクで、急遽動画を撮ってるんですけど、最新情報がね、ちょっと出てきたんで、そちら見ていこうと思います。ということで、こちら、予告、セレクトリストガチャ開催についてということで、やってきました、セレクトリストガチャ。プロセカ史上一番うまいガチャといっても過言ではない神ガチャでございます。こちらのガチャはですね、セレクトリストっていうやつで選択した10人のキャラクターだから、星4メンバーが1人必ず出現して、それ以外に星4が出た場合もその選択した10人の中から星4が登場するとかいうマジの神ガチャです。はい。そして、こちらのガチャはクリスタル、優勝クリスタルの3000個でしかね、引くことができないガチャではあるんですけれども、旨味を考えるとめちゃめちゃお得なんでね、ぜひ、この機会ね、課金して購入してみてください。そして今回のガチャの詳細になるんですけれども、開催期間が2月23日15時から3月4日14時59分までということでね、月をまたぐんで、月始めのですね、カラフルパスとプレミアムミッションパス、こちらのね、購入が、した後にね、ガチャ引くことも可能なんで、ちょっと今優勝クリスタル足りないよって方はね、3月に入って、課金を新たにしてからね、ガチャを引いてもいいのかなと思います。そして、セレクトリストに選択できるメンバーですね。こちらが2021年11月20日15時に開催の秘密のイルミネーションガチャまでとなっております。こちらのガチャがですね、コハネちゃんバナーのガチャですね。バディファニースペンドタイム、このガチャまでということで、それ以降のね、こちらの真冬ちゃん限定以降のガチャの方で登場したメンバーは出てこないんですけど、まあ、ここまでのね、メンバーは、排出されるということで、皆さんどのメンバーを選択しますでしょうか？個人的にはですね、ジールさん今持ってないキャラクターで、はい、こちら、ニーゴ一覧になるんですけど、今、ニーゴで持ってないキャラクターが2人、1人がついこの前のね、かなでちゃんバナーの時の、星4かなでちゃんなんですけど、そこはね、対象外なんで、それともう一人持ってないね、今画面の右側にも出しているニーゴメイコさんですね。はい。みずきちゃんバナの時のソーシャルディスタンスじゃない、間違えた、ソーシャルディスタンスは密の方なんだよね。シークレットディスタンスの方でですね、登場したニーゴメイコさん、あちらを持ってないので、そのニーゴメイコさんを狙いつつ、他は真冬ちゃんを入れて思いの準決勝稼ぎプラス真冬ちゃんの控え室増やしで、その他の枠に関してはね、今持ってない新規メンバーで、まあ衣装枠とかをね、入れていこうかなというふうに思っています。皆さんね、どのメンバーセレクトするか、よかったらコメント欄で教えてください。はい、ということで、ね、今回の動画終わっていくんですけど、今日はですね、16時頃にバージョン 1.13.0 のアップデートが来るんでね、そちらのアップデートの方の動画もね、また、改めて撮ってね、今日中に出そうと思うので、よかったらそちらを見ていただけると嬉しいです。といった感じで今回の動画終わっていきます。よければ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。